Kilala ng karamihan di lang dahil sa pambihira at perpektong kartada nito na 27 wins, 0 loss, 27 via knockout, kundi kilala din talaga sa lakas at tibay itong pinagmamalaki ng bansang Venezuela, ang former 2 Division World Champion Edwin Valero. Napabalita pa nga noon na lalabanan daw niya si Manny Pacquiao, kaso hindi lang natuloy hanggang sa itong si Edwin Valero ay pumanaw. Sa kabila ng kaniyang masalimuot na kwento ay tila mahirap na din sundan ang record nito na perpekto. Dagdag mo pa na sa unang 18 laban niya ay tinapos niya lahat via TKO sa loob lang ng first round. Sa kabuuan ng kaniyang karera ay may 3 hapon na din siya na nakalaban. Dinayo pa niya ito sa bansang Japan at pare-pareho niyang tinudas via TKO. Sa videong ito ay muli nating tignan ang 3 hapon na sumubok sa lakas at tibay ni Edwin Valero. Una ay noong September 25, 2005. Kontra niya dito si Hiro Bando. 6 rounds non-title fight pero first round pa lang ang hapon ay agad natudas. Celestin, もう勢いよく最初から打ち合いになりました。20秒しか経過していません。早くて17秒、遅くとも2分10秒までに全ての試合を終わらせているバレロです。白いトランクスバレロは右のパン。そのボトルに逃げてませんね。1ラウンドから打ち合う、そう宣言したバレロ。聞いてますね。さあしかしバレロ詰めていく、バレロが決めていく。左、右、右、左。世界記録をさらに更新するのか。バンドも打ち返す。バンドも打ち返す。バンドのパンチも一本当たれば分からない。そうですね。バンドのパンチありますよね。十分に倒す力を持っていますバンド。さあバンド治療がバレロを睨み返す。左から右、冷静にやっていく。カードを打ち上げるスピードを持っていますこのバレラ。さあハーフタイム経過、ハーフタイムが経過しました。ハーフタイムが経過した。いやー、超優の力、迫力ありますね。さあ3分間1ラウンド、セレさん逃げることはありませんね。そうですね。どうした、ここで試合が止められた。ここで試合が止められた。エドウィン・バレロが16戦全勝、そして16、1ラウンドノックアウトの世界記録を更新しました。いやー、すごいパワーですね。Pangalawa ay noong May 3, 2007 kontra Japanese champion at OPBF Super Featherweight champion Nobuhito Honmo para ito sa pagdepensa ni Valero sa kanyang WBA Super Featherweight title. Dinurog pa din ito ni Valero at pinagretiro. WBA 世界の両者リングの中央。さあ左手本能のこの立ち上がりの表情をご覧になった、いつものバレロよりも立ち上がりは落ち着いていると見ていいでしょうか。おっとやってきたボクサーたちがこのバレロ左ストレート、これには気をつけなくてはいけません。さあワンツーボディー、チャンピオンのエドウィン・バレロ右のジャブを打っていくサウスポー戦。さあ本能を伸びた左右、第1ラウンド残り時間30秒右ボディー。チャンピオンのバレロの方も強いね。第2ラウンド開始のゴングをバーッといく。さあレガーズラインのゴングと同時にトップギアで超デビューからタッパーテルックビーバー、しかししっかりと見ています本能。左のストレートロープを背負った。さあいいですよね。絶妙な距離感を持っているチャンピオンのバレロ、たどり着きましたエドウィン・バレロです。今夜が2度目のおっと本能が2点をカットした。本能が2点をカットした。チャンピオンのバレロサイドなんですが、そうですね、なかなか当たらないっていうところでこれはこの部分を叩いてみたりとか、ちょっとアスリート今2ラウンドを迎えています。ワンと右左。さあしかし本能は眉間を切っている。本能は額にこれまで150針以上の手術を施しました。本人が言ってる通り、もう1ラウンドはいい感じですけど2ラウンド目は合わせにいってますね。合わせに合わせに。さあ素晴らしい立ち上がりの本能、チャンピオンが来る。ワンツー前の受け本能となった場合は本能の TKO を負けということになります。これをいかに乗っけられるかですね。勇気を持って体重を前にバレロの左です。ワンツーバレロの顎にその拳が時にはさあタイミングが合ってきたという話をしています。おっとネック今のは当たらないですけど、なんですがバレロに対しては油断をするなと、そしてボディ、そして胸を当たっています。はい、さあ中に行くおっと左ストレート左を伸ばしていく。打っていくとまたゴールのごとくチャレンジャーの本能が左左とパンチをかける。さあ足、そしてしなやかな状態を使って15戦強豪たちを明らかにいつものバレロとは違います。明らかにチャンピオンの四つの
ってももう格段のスポーツですね。これからどう崩していくか、今その段階だという話です。ああそうですか。ですけれども本人は1ラウンド KO でのボディボディボディあーっと今度は下にパンチを当てていく。さあパンチ皆さんこのバレロというのはパンチ力だけではなく追い打ちをかけてます。バレロに対して左現時点では本能のテクニックが通じています。止めたいですよね。まずはボディを打ってこの本能の足を止めたいチャンピオン。まずはもらってしまったもらってしまった。あーっと手右コーナーに落ちられたコーナーに落ちられた大きくなってしまった。ワッテビーおっといるんだチャンピオンがいるんだ。チャンピオンのボディが入りました。そして本能の武器とまた3箇所パッとしてロマヘリこのように話していました。皆さんこの方どういうことでしょうか。やっぱり一番ですね。はい、そしてセレス小林さん、ここまでの挑戦者の本能、日本いかがですか。しっかり内割りにするのもいいですね。ボディ、左、バレロの左。その回バレロ選手はね、返しを打ってちゃんとまさに無人島のスタミナチャンピオンのエドウィン・バレロの目の周りの出血が激しくなりました。右目の上の傷がちょっと試合再開です。さて、いいですですね。ここは一気にいきたい。チャレンジャーの右。ナイスハンドですよ。チャレンジャーの右。プロデビュー12年、いつの日か自分のボクシング人生を振り返った時、胸を張って自分は頑張ったと言える試合に、ここまでチャレンジャーが自分のボクシングを展開しています。ワンツーを打ってきたバレロ。さあディズニックデルステート右バレロの右。いやでも本坊選手の目全然死んでませんよ。目は死んでいない。集中している。世紀の番狂わせを起こしたいと話していた WBA 世界スーパーフェザー級タイトルマッチ。またしてもチャンピオンが来た。またしてもチャンピオンが来た。パンチをつないでいく挑戦者本能の武器とアートワンツー何かスリー。さあ足を使う足を使うスリー。これ以上本能パンチをもらってはいけません。右のストレートさあ相手に持っている挑戦者の本能の武器とシャうまいですね。右本能の右です。右上下打ち上げいいですね。第6ラウンドにも入ってますワンツーボディボディ本能ヘリうまくカウンターも取ってるんですよね。本能第7ラウンド後半戦に入りました。さて前半戦が終了。右もちろんプロ大きいマッチャバレロチャンピオンの方なんですけどね。はい乗ってますけどね。なるほど、はい。アウトそれくらいこの左左プレートなるんでしょうか。なんかあんまり当たらないんで、ここで動かしたことないと思うんですよね。はい、カメラが話してくれました。チャンピオンをこれだけ守っていてはいけない。攻めるしかない。さあ本能が出ていった本能が出ていく。ありません。本能には時間がない。出血が激しくなってきた。世界スーパーフェザー級タイトルマッチです。出てますね。しますね。ネック大再開です。試合続行です。せーの左右左大丈夫ですよ。このチャンピオンバレロをここまで苦しめたボクサーはいるでしょうか。完全に打ちに行ってますね。さあ相打ちに行っている。相打ちに行っている。ネックしっかりと相手を見ている。セレスさん本能の目まだ死んでいませんね。出血の量は増えていく一方。一発を狙っている。一発を狙いに本能。ああここで試合をまたしても中断。今ドクターが首を振った。8ラウンドチャンピオンの8ラウンドチャンピオンの8ラウンドチャンピオンのエドウィン・バレロが2度目のPangatlo ay noong June 12, 2008 kontra Japanese champion pa din na si Takehiro Shimada para ulit sa pagdepensa ni Valero sa kanyang WBC World Title. Nilamog at tinumba pa din ito ni Edwin Valero. 4ラウンド終了以降はそれまでの採点。まずこの1ラウンド目。赤いグローブのバレロは1ラウンド単戦全勝全 KO が島田武宏が回っています。ボディ左のボディです。左の下ついてますよね。そして逃げるつもりは一切ない。まあ、ゆっくり返そうという感じがありますからね。今狙うやってません。やってません。ワンツー22勝15 KO 3敗。どのパンチを狙っているように浜田さんは見えますか。まずはですね、おっと左タップあるんですからね。この偉大なチャンピオンに勝つためにも右当たった。
少しずらして逆にチャンスをつかむ右、また十分時間ありますから。さあ1ラウンドが終了するのか。来たところに右を合わせるっていうのね、分かってると思うんですけど、大勝利のチャンピオンエドウィン・バレルです。これはパンチが当たったようにも見えましたが、これはスリーですよね。いう願いでしょうか。とにかく攻撃パンチを続けることが作戦と話していました。寺島さん、はい、そのようでした。はい、右見事に打ち抜いた。ナイスカウンターですね。いうところありますからね。一緒にやって打つ必要ないですからね。一緒に打つ必要はない。必要ないですから。タイミングをずらすなり、バレルがもっと焦りますからね。打った時のパンチ力が半端ではないですからね。そうですね。打ちパンチ打ちますからね。ちょっとパンチが中途様子を伺っている。合わせていったのは島田。左ストレートバレロ。なんなタイミング合いで合わせるような選手じゃないんですね。数を後半までどんどん数を上げればいいんですから。ことにもなるでしょう。これはカウンターで入ったか。もうちょっとチャンピオンのね、渡辺選手ね、ちょっと苛立ってますからね。寺島さん、チャンピオン陣営のね、ケニー・アダムストレーナーという指示を出していますね。88年のソウルオリンピックでこの試合からその指導を頼みました。3度防衛に成功、偉大なチャンピオンですがまだ成長をしたいというフックでも右のジャブでも倒すフックを狙っていた。右だ、島田ができるんでしょうか。見事に当たった。グローブを使っています。この右を狙った。しかし打ちに行くことはできなかった。残り時間はありません。しかし23戦全てという言葉がありました。そうですね、多分合わせに行くんでしょうね。思い切って打って出ます。自分から島田です。そこからはですね、今度はボディガリとかわすバレロ、このディフェンス技術もあります。離れ際に左のストレート、陣営に聞いてきたそうですね。そうですか。心配することはないか。出ますよね。はい、そうですね。それでいてやっぱりパンチ食ってるわけですよね。米倉ジムの島田武宏、相手の様子を見ている。パン当てたこの第4ラウンド、惜しい。空振りには終わりましたが見事な右ストレート。勇気持って打ってますよね。これ後半いってタイミングがあったら体重のパンチ。さあ左、大きく左右止まっちゃいますよ。右のアッパー乗り込んでいく。このバレロはその実績、若いパンチ力でやりますからね。左このラウンドね、島選手ね、まっすぐ下がりすぎてます。左目少し切っているでしょうか。ここでスリップ。背にしている島田に対して圧力をかけていく。残り時間はありません。最後のラウンド、第6ラウンドです。まっすぐ下がるんではなくね、できるだけね、相手のカウンターで右だ。苦しくても動きは止めなかったですよ。右の位置、しかし左が2発。相打ちでもいる島田です。36歳10ヶ月。左ストレートですね。左狙っていく。今も2発打ちました。左ストレート、ガクッと腰が落ちかけた島田です。ここで勇気を持って右を合わせたいですね。右、そうですね、ナイス。思い切っていく。タイソンに憧れてから20年の月日、20年の集大成が島田。ここで前半終了。その一言で20年。左ストレート、腰が落ちた。効いた。しまった。来ました今ね。効いた。出た方がいいですよ。前に出る形でしか止められない。勝負したいですね。前に出られるか。46歳10ヶ月の島田、26歳のスーパーチャンピオンエドウィン・バレロ。前でパンチを合わせたいです。何が残っている島田。右、左、前に出る。島田のいいパンが当たってるんですけど、一発では狙っていません。パンチの蓄積でこの島田を倒そうとしている。ロープに吹っ飛んだ。苦しいですね。バレロ、最後はフィニッシュブローが大きく腫れ始めました。これはバレロ。倒れるまではレフリー、ここで一気に試合を止めた。級チャンピオン雷エドウィン・アリナドール。勝利を収めたのはMatapos ang laban sa Japan ay 3 beses pang lumaban si Edwin Valero at nakuha pa niya ang pangalawang kampyonato sa ibang divisyon. Huling lumaban ay noong February 6, 2010. Abril sa kaparehong taon ay pumanaw na itong si Edwin Valero sa edad lang na 28.